こんにちは。今日は先ほどたまたまですね、某政党の看板に安定は希望であるっていう言葉があったんですけど、安定は希望である、まあ確かにそういう言い方もできると思うんですけど、本当の意味で言えば安定は希望ではないと思います。安定は破滅の道であるっていうふうに僕は考えています。で、それはなぜかっていうと、安定っていうのは、ずっと続くわけではないですし、安定が果たしてね本当にいいものかどうか、会社に入ってずっと安定かっていうと、今はもうそういう時代ではないわけですよね。だから昔の、かつては良かった、それで良かったかもしれないですけど、今はもう安定は希望でも何でもないわけですね。で、ずっと同じ会社にいたらずっと最後まで安定して勤められるかっていうと、もうそれもわからない状況で、自分自身の境遇っていうか、自分自身も安定を求めるのではなく、常にやはり進化とか、常に新しい改善とか、常にもっと上行けるような努力っていうのが必要だと思います。で、安定にはまってしまうと、そこで進化はストップすると思うんですね。常に安定ではなく、常に不安定な世界に飛び込んでいく気概を持った方がいいと思っています。で、不安定な中にこそ自分の中での、いろんなね、努力とか自分の中での、試行錯誤があるわけですよね。で、その試行錯誤の中で僕たちっていうのは成長していける、進化していけるわけですから、不安定こそ進化の道だと思っています。居心地の悪い空間こそ進化なんですね。で、そういうことを考えると、やはりもう日々ですね、安定的な生活、安定的な日常を求めるのではなく、もっともっとですね、非日常、不安定な世界こそ歓迎して、どんどん受け入れて、それに向かっていくっていう努力が必要なのかなと、努力っていうか、そこに自ら向かっていく、そして切り開いていくっていう気概で何事も取り組んでいく必要があるのかなと、これはもう自分自身に言い聞かせているわけなんですけど、そんな気持ちでいきたいと思っています。以上です。ありがとうございます。